畜生。そういうことだったのね。だから私には詳しいことは何も言わずに。変だとは思ったんだよね。ひどいじゃない、ゼファーもバシロンも。お願いだからもう隠し事しないで。でもありがとう。すまんな、まだ心のどこかでお前を子供扱いしていたみたいだ。私も一年前なら取り乱していたと思う。怖くないわけないだろう。実感がないもの。私の生き方が変わるわけじゃないし、俺はそんな風には割り切れない。私を変えたのはゼファーとバシュロンだよ。嫌だ、こんな終わりだなんて。やめてよ、終わりじゃない。確かめたいことがあるの、ロエンって人に。